博打やらない人にギャンブラーの心理ってわからないんで、骨の髄までハマってる人間っていうのはそういう発想なんですね。そんな博打やるってバカじゃないですか。俺むっちゃ優秀なギャンブラーやん。今それでちょうどいい。さっきもね、実は私楽屋入るタイミングでですね、フライデーの記者から電話がありまして、例の水原一平さんの件でですね、フライデーの編集副編集長は山崎さん、私友達なんで、彼からちょっとうちの若い記者に取材お願いできますかってね、あなた去年3月に私に、なんか若い記者が何か聞きたいことがあるんで電話させてもいいですかって言ったら、いいですよって言ったら、私がその時サロンのイベントでカジュアルに行ってて、韓国のですね、したらそれをしっかりと2週連続でね、記事にしといてね、中身はよく知らないって、副編集長が記者の取材の中身知らないわけないのにね、その後日本帰ってきて山崎さん飲みましょうって言ったら2回ぐらい逃げたからね今回はもうでも内容分かってたんでいいですよって言って、記者の取材を受けてたんですが、ちなみに先週公になった翌週は文春と現代にも私の記事が載ってたと思うんですが、やっぱり文春の武田編集長と現代の今西副編集次長が友達なんで、 YouTube と同じことしか喋れませんよって言ったんですけど、いやちゃんと YouTube 見てそれとは違う角度で質問しますからって言って、結局両方同じことで喋ってるけど、今日も結局一緒だったんですよ。博打やらない人にギャンブラーの心理ってわからないんで、やる者同士は分かるんですよ。あれ見ると、ああだろうねとかですね。だからガーシーさんともね、意気投合するわけですよ。例えばじゃあ今回もなけなしの最後の1億持っていきましたと、でそれもあっという間に溶かしましたと、どういうふうになるか、とりあえず放心状態ですよね。ああやっちゃった、でそれでどうなるか、3分後にはで次の種銭どうやって準備しようかなってなるんですよね。これがね、もうね、本当に博打にはまった人間の、一平さんの気持ちはよくわかるんだけど、博打やらない人間にはその気持ち、博打やるこの人もね、競馬大好きなんだけど、そこまでいかない人ね、要するにあれをね、博打ギャンブル中毒とかいう言い方ってちょっと別違うかなと俺思ってるんだけれども、ギャンブルにもう骨の髄までハマってる人間っていうのはそういう発想なんですね。軽く遊ぶ人たちとかはですね、別にそこまでいかないから、もうここでやめとこ、負けたら今日はしょうがなかったなになるんですけど、経営と一緒なんですよね。孫さんだってあそこまで行きゃもういいじゃんとか思うのに、とことんやるじゃない。だから危機も迎えるんだけども、またそこからこうやって行ってって、それが楽しいんだよね。生話じゃない。それは分かりますけどそう、これだけ言っときたかったんです。YouTube で私その水原一平さんの、話でですね、1回目やって2回目一昨日流したやつ YouTube で、本当にビビったんですよ。260億負けたってなってるから、やめてくれよって、俺が日本で1番じゃなくなるだろうって、2番じゃダメですかって、ダメなんだよそれは。俺は1番で売ってるんで、俺転生したら YouTuber になれてて喜んでたらですね、ねえもうこれで終わりかと、命短かったと思ったらですね、実はあれ負けた総額なんですよね。260億負けて200何億買って、で負けたあれが60数億なわけで、よかった、じゃあ今度俺それ YouTube でそれ喋りながらザザッと計算して、俺1兆負けて9,893億いくら2000万買って、久しぶり106,800万かなと思ったんですが、X できっちり計算したんですね。私大体一針当時マックス50万ドルシンガポールドル、当時のレートで3150万ぐらいですけど、3000万で1時間に大体60ゲームぐらいなんですけれども、そのうちの40ゲームかけてたとしたらですね、勝ってても負けてても動かした額っていうのは、そうすると、3000万かける40ゲームだから12億、1時間に12億動かしてるわけですよ。それを毎週末行って、夜中の便で金曜日の夜中12時の便で向こう着いてっていうのは、シンガポール着いて土曜日の朝8時から日曜日の夜8時まで36時間やってとかね、それを年間毎週でとかね、でどのこうのって言って、そうするとね4兆円ぐらいになっちゃうんですね。これちょっと大きいなって、でそれよく考えてみたら、着いてすぐになくしちゃって送金待ちだとかですね、
あるいはもうカジノがこれ以上もう 今回は今マックスなんで次回ちょっと払ってくれたらまた出しますって言って、結局プレーはほとんどなんていうかな10時間で終わっちゃってた時なんかあるんで、ざっくり半分で実際 の計算よりも実際は半分だとしたら2兆円で、2兆円回してですね、バカラのハウスエッジ、ハウスエッジって言葉は、まあ、ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、控除率って言いましたよね。例えば孫徳さんが大好きな競馬だったら JRA の控除率って合わせて 25%、 25も取られるの、はい、国家の納付金が 15%、 JR が 10%。 そんな期待値が100円に対して75円とか、そんなバクチュアルスってバカじゃないですか。宝くじは 55% だから、俺宝くじ買わないもん。でちなみにバカラはですね、プレイヤー側にかけたら控除率が 1.06 なんですね。バンカー側にかけたら 1.24 なんで、それ平均すると 1.15 なんですよ。だから2兆円回してたら本来だったら230億負けてなきゃいけないのに106億8000万で済んでる。俺むっちゃ優秀なギャンブラーやん。なんなら実は114億勝っとるやん、理論上から言うと。っていうんですごく嬉しかったんですね今回ね、うん、なんだか頭抱えてんの、なんか俺なんか間違ったこと言ってる。いや、今日日刊スポーツのヤフーニュースに出てましたよ、それやって、あもうね、本当こんなもん流すなよと、いい子が真似したらどうすんやと。まあね、あれこたつ記事最近多いんだけど、こたつ記事ってね、自分は取材に行かずにこたつで書くっていう意味でね、要するに誰々が YouTube でこんなこと言ってたと、誰々がこういうポストしてたとかね、前はね、なんだろうとか思ってたけどね、でもね、俺もアンチが発生して一人前とか、ポスト始めたと言われたけど、こたつ記事書かれるようになって一人前かな、うん、だって堀江門とかひろゆきとかと一緒で、ね、だからまあ許してやることにしました。すいません、じゃあ、まだもう少し時間ありますので、ご質問ある方はまだまだ20分ありますが、はい、どうぞ。私は基本的に大学時代ほとんど勉強してなくて、憲法だけは興味あったんで、やっぱり保守なんで、だいたい憲法裁判って例えば神社のですね、なんとかがですね、違法だとか言って左の連中がですね、宗教政教分離に反するだとかですね、訴えたりだとか、自衛隊の基地がどのこのっていうんで庭事件だとかですね、あったりするんですけれども、憲法だけは私有料か不可の有を取ったんですが、合法構成の刑事保障法は取ってないんですよ。一応私の持ってる船舶な 浅い知識で言ってですね、でもアメリカのこと知りませんよ。でもちょうど今日この控え室に入る前にフライデーの記者からとさっき言った取材もそんなこと言われてたんで、司法取引するっていうのは多分FBI としては本当は違法スポーツベッティングをやってるそっちを上げたいわけなんで、そこからたまたま水原一平さんが出てきたんで、まあ、どこまで喋るかによってある程度だから、アメリカのその司法取引はどこまで本当に無罪にしてくれるかどうかまでは分かりませんけれども、まあ減刑されるとまあいいですねって、別に彼に私は恨みは何もないんで、でその上で派生して言うとですね、大谷翔平さんがね大変ですよね。X でメイロマさんがねいいこと言ってましたけれども、大谷翔平を日本に来る助っ人外人選手に例えて言うと、日本人がとても歯が立たないほどの成績を上げるけれども日本国籍を取る気はなくて、朝青龍みたいですね、で日本語を勉強する気もなくてずっと通訳をつけてて、しかも節税スキームだけはしっかりしてるっていうですね、例の退職金で8割もらうっていうですね、辞めるときに、あれカリフォルニアってすごい州税が高いんで、ドジャースカリフォルニアですからね、だからそれで、そのもらうときには隣の安いテキサスあたり行って、イーロン・マスクもそれでテキサス行ったんですからね、まあまあ保守だっていうこともあるんですけれども、だからアメリカ人から見たら、アメリカ人、まあ、ある意味フェアなとこもあるんで、成績が優秀だったときにはみんな、まあ、一応褒めたたえるスタイルを取ってるけど、だ皆さんだって朝青龍や白鵬日本人から見てイラッとしてるでしょ、内心は。あの時思い出してくださいよっていう感じなわけです、アメリカ人から見たら。
なんでだからもう、ね、この間までもずっと打席立つたびブーイングだったっていうか、この今までのこんなあのあれやっと内心が出てた、まあ、今回彼は潔白だった FBI まで行ってくれてるんだけれども、でもアメリカはアメリカで、ね、日本人だとそれでね、あ、お気の毒、被害者だと思うけど、アメリカ人のメンタリティーから言ったらいい年して、日本人から言うと29歳ってね、まだまだ野球バカの、ね、若者だからって言うけど、アメリカは自己責任のね、もう10代からちゃんと、あと授業でマネーマネージメントね、お金の運用とかまで10あの中学生高校生から勉強するんで、それで自分の通知あの口座も確認してなかったって言ったらバカやんってしかならないんですよ。マイナスのイメージしかないんですよ。だからあの彼大変だと思います。あの今だから年俸は例のそのスキームで年間8億だったかなんとか、まあ、10億以下だけども、でも年収90何億あるんですよ。それほとんど CM ですからね。日本の CM だけだったら、まあ、日本人はまあかわいそうで方眼びいきでやるけど、あの外アメリカのスポンサーは降りる可能性がむちゃくちゃ高いんで大変だ、まあ、大変言うてもまあ何億もあるんだからね。だって毎年俺が吸っただけ稼いでんだよ。ちょっと笑いすぎだよ、ね、はい、っていう感じでよろしいでしょうか、はい。